はい、皆さんこんにちは。願い星のファンクとマリマです。はい、今回珍しくエクストラ対戦です、はい、ということで、まあ、エクストラなんですけども、まあ、多分皆さんちょっと聞いたことあるようなカードを使うデッキを持ってきました。はい、僕がですね、はいよ、はい、マットパーティーです。はい、マットパーティーですね、はい、エクなんで、マスターよりは絶対強い強い何が強いってやっぱコンプレッサーがやばいナロゴンがやばいですよね。はい、で対する僕は、まあ、現代の白デッキこと、まあ、カビゴンプリマックスですね、まあ、並べて殴る使っていきたいと思います。当時の環境をさらに強くしたよ。いやあれだね、ウソッキーやばいね。ウソッキー道に塞ぐ挟ってるかどうかの、ね、問題はいたらやばいね。いたらやばい、間違いなくやばいね。でも、まあ、ダメ届くから、それでも届く、ね、からこっちはワンパンできるかどうか。プリマックスの HP えぐいんだよな。3、4か3、4なんだよね。3、4でかつムキムキパッドとか入ってるとさらに伸びるんで、ね、ちょっと厳しいっすね。まあ、やっていこう。頑張ろう。最初、じゃあ、結構い。はい、で、じゃあ、1000個もらいます。25です。7です。はい、7枚。ないんだけど。あー、ここに来た。ないです。はい、6回です。はい。スカイフィールドやっぱ来てますよね。スカイフィールドは絶対必要なパーツですから。そうだね。いや、でも、このタイミングだと、もう、まあまあ、このタイミングだと知らない説あるけど。うん、まあまあ、そんな、デッキによって、相手のデッキの、あれが、知識があんまないから、あれだけど、まあ、あれかな、まあ、相手のスタジアム張り替えのところに差していければって感じかな。じゃあ、お願いします。はい、こう、それか。1枚、どうぞ。トークのマジって3枚入れます。あとコンプレッサーから。まあ、強え。強え。バリコールと、まあ、多分一番使わないのがバリコールなんで。バリコールと、バリコールと、バリコールあれ食べられる、まあ、ウニのパスとか気に入る、偉いかもしれない。ウニ偉いな、食べる偉いな。先にして先行のデビってやっぱガムだよな。うん、強いっすね。まあ、ましょう。はい、1枚。まあ、強そうなのにな。やばいですね、ちょっと恐ろしいな。1回から、はい、消えてよ。で、あー、さすがに切るでしょう。はずまつじ。はずまつね。ベトベト切ってた。切ってた。そうそう、立体像したベトベト。髪に。ミキラ。あ、大丈夫。まだいいな。ナギ使う、ね。ナギ。ああ、強い。無色3枚持ってきます。そっちの方が。これと、そう、ブイが対象に入んないですよね。これと、え、無理なんて言うよ。いや、いや、入ってないで。ああ、そうだよね。びっくりした、びっくりした、びっくりした。怖い、怖い、怖い。無色3枚、何でも無色3枚、何でも取れよ。強いですね。カービゴン、チラミ、シェミ、それだよ、シェミ、いい、お前、あー、セットアップ強い、俺も惜しいな、セットアップ、ちょっと、ずりーやろ、それ、俺もセットアップしたいよ、あー、強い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 、いい感じ、いい感じ、ちょっと逃がせないけどね、これ、一緒、じゃあ、いきます、はい、どうぞ、あー、でも、俺もなんとかないか、ハイパーボールから、ホットですと、僕のレンジャー、これ使いますので、僕のレンジャー、はい。はシーミックス。シーミックス。はい。で、カット。じゃあお願いしようか。もういい。あ、ごめん。いらないわ。あ、そう。うん。いいよ。そっちのパス。はい。あ、強。で、ここはコンプレッサーと、うね。はい。いや。いいよ。コンプレッサーとハイパーボールで。はいはいはい。で、コンプレッサーいきます。はい。で、ここで3ポイントします。で、このまま。ハイパーボールも使います。はい、ハイパーボールでグズマとアトロサスを通し、はい、これですね。これでいい。はい、で、これで出します。はい、1セットアップ。はい、6枚です。6枚このためのハイパーボールだったんで、ここはマリーで。マリーで。はい、うわー、最悪さ。マリー知らん。チーム2体とかしてたよし、このマリー刺さったはい、じゃあこれで、マリー引きたいな。あー、でも軽石と出てきます。オーバーキルなんだよな、これ。だいぶオーバーキルなんだよな。ダブルムシクネ。はい。カット。はい。はい。それではじゃあマットパーティー。マスカリですかね。何点？現状何点？160点ですね。160点、はい、いいですね。160点、いいですね。1枚。はい、1枚。
チンのシーンにガビゴンで、はい、ラストまでお願いします。安全マックスセットアップできた。おお、今マシーンでセットアップ。4枚ですかね。4枚セット4枚、うん、取引もあるし、ノビリ取引しないです。やりくりっすね。ドルマス使いすぎだわ。終わり。いやー、やばいやな、ちょっと。
ついてるね。だいぶ。このシーンか。チラリチーノ。このシーンか。はい。で、マックス。よく浮かせるのです。よう入っておこうか。どうか。じゃあ、やりくりで。はい。やりくりで。2回はね。あと1回。カビゴンも言うことないですね。はい、トリプル加速でぶん殴ってください。はい、チラチーン、ちなみにチラチーノ、はい、こいつ、チラミが HP60 のこと、まあ、変更点がなんですけど、まあ、あいつ1ネジ30点飛ばせるんですけど、まあ、今回トリプル加速で流用するので、正直関係ないです。HP 高い75採用しました。ここも言うことないですね。ベトンライン、まあ、相手のうざいやつを特性止めてください。で、ここに関しては、まあ、幸せラボとか、まあ、そこら辺がちょっと、まあ、タメ手助けしちゃうんで、まあ、対面を考えて出してください。そうですね。はい。で、まあ、こう、手札コスト要因の、まあ、たまたまとか、まあ、普通に強いんで入ってます。で、まあ、ボールもこんな感じ。もう、サーチャーも強いやついっぱい詰め込みましたって感じですね。はい。で、ムキメキパッド、カビゴにつけて HP3 級ですね。もう、ワンパン大体されないんで。ワンパンは無理ですね。もう、なんで、ここら辺を。これとこれ組み合わせたら強いですね。うん、もう、ただで回復できるんで、もう、ズルズルズル。でもここら辺を使い回してくださいって感じですね。もうグレッキも相手のでかいやつ引っ張り出して殴ってください。まあ軽石もスペチャも、まあスペチャはもう本当に、まあ、トリプル加速打ちたいんで、もう絶対入るわけですね。あと2枚の方確定。2枚ですね。フロア2枚はもう相手のスタジアムとかやっぱ強いの多いんで、まあ、そこへの牽制ですね。まあこれとか、これとかが本当にやばいんで、まあそこら辺の牽制ですね。でまあほとんどここら辺ももうほとんど言うことない。もう何ギでもここら辺強い全部持ってきて。そうですね。では、まあ、安定してドローできる。そうだね、悪魔も入ってて。で、まあ、グズハラはもうトリプル加速と使いフィールド破裂も触れる時点でもう採用ですね。なんならムキムキパッドも持ってこれ、うん、3点ずつ全部揃うから、ね、まあアセロラに関してはまあ満タンでいいけど、まあ動画みたいな感じで使い方するとね、うん、結構綺麗、まあ実質サーチャーで触れるんで、まあ気持ち程度も採用で、まあこれもピンの採用で、まあレンジャーも言わずもがなっていう感じですね。もう正直あんまり言うことないです。もうベトンの枠がちょっとまあ環境によりけりって感じで、ここ以外はほとんどいじるとこないかなって感じですね。まあ、なんだったらこれをチラミチルチーノに増やして4人で、確かにそれでも全然、まあ、ストレートにぶん殴る、ストレートにぶん殴るならそれいいかなっていう感じ、うん、全然いい感じですね。はい、はい、でもあんま喋ることないんで、まあ、こんなもんで終わりにしたいと思います。はい、ということで僕が使いました、エクストラ版のマットパーティーのデッキ紹介になります。マットパーティー実は夜の更新よりも強い諸説、まあ諸説なんですけどマジで諸説でも、夜の更新よりも種類が1種類多いんですよね。なんで純粋に4枚分打点が加算できるっていうところで、まあ、夜の更新と差別化されているっていうところがあります。で、このデッキのアタッカーはホルビーです。ホルビー以外はもう殴れない
です。殴れないようになってます。まあ、あとはミュウ、ミュウがかさ増しで。そうですね。なんでまあ、ここ3種類はもう基本的にバトルコンプレッサーで真っ先に落としていく対象です。始まりの記憶を使って、ホルビーの技を、パクることで、まあ、実際ホルビーをもうちょっとその、トラッシュにね、送り込めるっていうところで、まあ、強いですね。まあ、単純に打点を出すためにミュウ入れるって感じです。で、まあ、デデンネ、シェイミ、これに関してはまあ特に言うこともない、安定したドローのためのポケモン。まあ、ここ落としたいから、まあ、ここシェイミワンチャンデデンネでもいいかもね。まあ、諸説って感じね、そこは。で、クイックボールとハイパーボール、まあ、これはこんな感じの作業枚数ですね。正直全部タネなんで、クイックボール読んでもいいんですけど、ハイパーボールですることの利点は2枚切れるってところなんで、まあ、仮にこの辺のポケモンをたくさん抱えたときにハイパーボールを使うことの方が強かったりすることもあるので、まあ、使い分けするためにこういう感じの作業になってます。パズル、まあ、これはもう言うこともない感じですね。強い、強いです。サーチャーも4等です。まあ、サポートちょっと薄めなので、サーチャーで使い回すことが前提ですかね。で、コンプレッサー4等です。これもまあ、もう絶対4等。これ全部落としたいです。で、レスキュータンカー、これはそうですね、まあ、さっきみたいにこう、まあ、何回か使いたいポケモンがいる場合は、ホルビーミュウ専用みたいなとこだよね、ここね。とこです。で、アルラギ、まあ、これも落とすためのカードです。グズマ、はい、これはそうです、相手 の, その自分の圏バトルのダメージの圏内に届くポケモンを引っ張り出すためのカードです。レンジャー、これが一番このデッキで実は重要なカードで、三振メタです。三振の、オルタージェネシス GX がマジで打つなんで、打たれるだけでサイドが絶対に間に合わないんで、それをケアするためのカードです。で、先輩後輩、まあ、これも強いですね。サイドが負けてれば好きなカードを持ってくれます。マリ、相手のハンドを事故らせましょう。置かれたマリア、これもまあそうですね、相手の、特性を封じてですね、まあ、強い特性多いんで、その辺を経由封じるためのカードです。グズマンがいるときに気をつけてねって感じで。そうですね。で、グズマンダハ、これはそうですね、打って、特殊エネルギー、そしてポケモンの道具、スタジアム触れられるので1枚採用です。スタジアム、まあ、今回1枚しか採用されてなくないんですけども、まあ、うねりです。これうねりが一番強いですね。特に借りたいスタジアムはないんでまあないですないですね。まあパラレルシティかなとはっていうぐらいですかね、うん、まあどっちか諸説です。で、ダブル無色エネルギー4等と、まあ、枠増やすために全エネルギー1枚採用してます。まあ、枠増やしてるんでスペシャルチャージ1枚で間に合うようになってます。軽石、まあ、これは逃げるための札ですね。パソコン通信もまあ持ってくるための札で、フィールドブロワーはまあさっきみたいにして、HP かさ増しするやつがいるんで、そいつを、吹っ飛ばすためのカードです。まあ、ここが1な代わりに、まあ、ブロワーで、まあ、ちょっと使うとこ気にしながらやんなきゃいけないかもね。そうですね、うん、まあ、ただまあ本当にムキムキパッドとか大きなお守りっていうのがだいぶこの打点が届きにくくなるカードなので、その辺を吹っ飛ばしたいんで入れてます。 あとはまあ相手の軽石吹っ飛ばしたりとかするのにも使えますね。これマーシャドウ GX 何入ってないの？マーシャル GX は、諸説だと思うんですよ。今の環境って、うんうん、まあ、強い、マーシャル GX あるは強いんですけど、その三振がいるんで、あいつがいると180点でサイド3枚取られるんですよ。寒いね。でそうするともう一気に間に合わなくなるんで採用してないです。それは寒いね。採用してないです、はい。まあ、三振がどうしてもそのエクストラ環境にも、まあ、若干いるんで、そこを見るとちょっとやっぱ怖いので採用してないって感じにしてます。まあでもそのマーシャドを採用することの利点としては、さっきみたいなカビゴンとか、あとゾロワークに強く出れるところは。ゾロワークもそうだし、まあ、これから増えていくであろう、まあ、雷。そうですね、雷タイプの、まあ、ピカチュアの強くとかのエクストラとかにも、まあ、強く出れるんで、まあ、今は入れてないんですけど、今後入れる可能性はまあまあある。採用は、まあ、目処としては、まあ、まあ、泣きにしもって感じかな。泣きにしもって感じです。まあ、ただまあ、結局、その三振がどれくらいボスいるかってところによるんで、まあ、ちょっとこう採用は諸説かなっていう感じがしますよね。ということで、以上デッキの紹介になりました。まあ、これ結構ね安価というか、まあ、この辺のパーツとかスタンで揃いますし、まあ、ほとんどこれもエクストラ流用、そのエクストラボックス買えば基本的に揃うんで全部流用できるから、はい。まあ、安価で組めるかつ始めやすいデッキなんで、そう高打点出せるデッキなんで、エクストラ始める人には結構おすすめできるデッキかなと思います。ぜひ組んでみてください、はい。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ、バイバイ。